タクシーの乗り方を変えるというところをコンセプトに、ジャパンタクシーアプリはスマホからタクシーを呼んでタクシーが乗れるサービスになっています。アプリを立ち上げるとマップが表示されまして、そこでまあ自分のタクシー乗りたい場所を指定するとタクシーが来て乗れるというような簡単なサービスになっています。提供しているサービスをより良くしていくための分析のインフラに主にビッグクエリーというサービスをメインに使っておりまして、まず一つはやはりその処理スピードが速いというところで、待ち時間みたいなストレスを感じることもなく使うことができる。また運用面が2つ目にあると思っていまして、通常ビッグデータを扱う仕組みを自前で運用するとソフトウェアのメンテナンスにすごいコストがかかると思っていまして、ビッグエリの場合はユーザー側がほとんどそういったメンテナンスをする必要がないので、現在私1人で運用していけるというところが運用コストがそんなにかからない魅力というふうに感じています。ジャパンタクシー内ではビッグクエリを多くの社員が使っておりまして、今までデータについては直接アクセスできないメンバーは開発のメンバーに依頼したりしながらデータをコストをかけながら集めたり編集したりしてたんですけれども、ビッグエリに集約してツールを通すことで自分たちでデータにアクセスしやすくなり、かつビジュアライズも早くできるので大きなメリットかなと思っています。タクシー会社様にデータをお見せするときは業区域で意識されて見られることが多いので、緯度経度の情報しかないとですね、マップから逆需要のコーディングなどを通じて構造的な位置情報を取ってきて集計する必要が出てくるんですけれども、ビッグクエリの JIS の機能を活用しておりまして、直接ビッグクエリ上で需要情報さえあればデータの集計ができるというところが非常にメリットに感じています。やはりその画像認識系の AI サービス、具体的に言いますとAutoML であるとか Vision API であるとか、そういったところのサービスを使っていきたいと思っています。例えばドライブレコーダーの映像であるとか車であるとか構造体みたいなものを抽出して非構造化から構造化データにするところが一つ課題になると思っていまして、運用コストを抑えて使っていきたいという思いがあるので注目しています。